はいどうもこんにちはこんばんは、明けましておめでとうございます。リリーです。今回もワンショットやっていきましょう。リページ3ですね。ということでね、最後の最後でやらかしたんですけども、現在アビューティエルの簡易録音っていう機能を使って音声を取り直しております。もうね、本当にね、最後の最後でマイクの音取れてないとかふざけんなって話なんですけども、でマイクの電源を入れてたつもりなんですけどね、飽きてたわけじゃないですよ、本当に入ってました。こっちはいけないね。あ、いや救世主さん、そのタイミングがちょっと悪かったね。昨日ね、西区域にあるアパートが四角形のせいでみんな壊れちゃったのさ。ひどいだろ。でも避難者はなんとか無事だったよ。ひとまずここで生活してもらってる。いつもと変わらないね。ハロー。やっぱり。でね、このヤギの名前わかんないんですけども、なんつったっけ。ちくしょう、引っ越してきてばっかりだったんだぞ。この後どうすりゃいいんだよ。やあ、こんばんは。私だけなのだろうか、とても肌寒い気がするのだが。ねえ、そんなこと言うからすごく寒くなってきたよ。リリー、スカーフがあってよかったな。両親が仕事に行ってる間にアパートから避難しなくちゃいけなくなって、だから迎えに来てくるまで待ってるの。無事だといいけれど、まあ私にはこのロボットがいるから。四角形のせいで人々は避難した。避難のせいでこの子が悲しんでいる。すべて四角形が悪い。全く不愉快だ。植物を置いていかざるを得なかった。最悪だ。そうなんだ。なあ、植物といえば、峡谷ガスで完全に覆われたと聞いたが、それは真実なのか。植物のお姉さんが大地が崩れないようにって、植物の精霊、メーズのことか。なるほど。彼女はどうしてる？そうか。言ってしまったのだな。最後の力を使い切るって。だろうな。彼女はいつも我々を守るために尽くしてくれていた。いやー、テキストを噛めないっていう緊張感がありますね。コーヒーを作る機会ね。さっき挨拶の部分でがっつり噛んでたけどね。それじゃあデッキに戻ろうか。今戻り方わかんなくなってます。はい、そこデッキ。さあ、もうじき終焉。他の避難者と一緒にいなくていいの？多分ね。大きな時計はもう0時を回ったかしら。すべてが終わりを迎えるまでここにいたいの。コンピューターか何か。これ、あれ、存在がいた。パソコンではないわね。私のどっち基礎を取ったのは誰だ。そう、ここですね。鍵がかかってる。パスワードね。はい。でここでちょっとカットが入りますね。入らねえや。あ、入った入った入った。今打ったのはあれですね。峡谷じゃねえや、その前の
不毛の地の金庫を開けるのに使ったパスワードですね。それで、今回打ったのがソルスティスですね。よくスペル覚えてたな俺。英語苦手なんですけどね。はい、この部屋ですね、うん、確か室内では使えないからデッキまでは徒歩で戻ったはず。あ、天井からレバーがぶら下がっていると。うんうん、このいやこれは後で話しますわ。なんだか分かんなくていろいろ試してますね。エレベーター見つけたよ。マジでこの区域をで他にエレベーターがあるへん。ごめんなさい。まだわかんない。片方に。2より高いもん。そうかな。そうかな。うん。もしかしたら読んでなかったのかもしれない妹くん。あれかな。これ取り直した方がいいかな。もう二度とニコちゃんこの世界に呼ばないって決めたんだけど。何をすればいいんだっけ。あのレバー届く。 あれかなあ。あんなに背が高いわけないだろう。いや、いけるかも。やった。ありがとうお兄さん。どういたしまして。一緒に来るのか。うん。はよ。あ、よし。うん。このエレベーターちゃんと動くみたいだな。じゃあ、避難者を呼んでくるから。あれどうなってる。いや、まさか四角形か。こっちには一つもないけど。ドアのすぐ外に奴らがいるのが聞こえる。音鳴るんですね。ちょっと待っててね。ミートリヒーで何とか。いや、いい、大丈夫だ。エレベーターの中に四角形はないみたいだから、今のところは。君は急いでるんだよな。ならほら、早く行きな。でもお兄さんは、俺は、まあ何とかするよ。わかった。ここを今これでウィンドウ閉じたら一周目と同じ展開になるのかなっていう話をした覚えがあります。やらなかったんですけども。そうね、開通はしましたね。そうか、下で止まってたんだ。直通なんですね。どっちかな。やめて、絶対にダメ。研究所はいつ崩れてもおかしくないのよ。話してください。セドリ、救世主なんて、まあ最悪なタイミングで。さあ早くここから離れましょう。え、どこに行くの。他のみんながいるところよ。キップ生きてたんだ。
と次にどっか行くときはちゃんと教えてね。ごめん。いいのいいの。あ、救世主まで見つけてきたの。ええ。さっきの子が研究所に入り込んでしまった。あとたまたま救世主とも遭遇したの。あの子を止められなかった。どうしてあそこまで必死だったのか理解できないわ。セドリック、ロボットをもう一度作らなきゃって言ってたよ。あら、あの子のこと知ってるの？うん。ロボット、だからあの本が必要だったのか。あの男の子の子でしょ。帽子かぶってて白髪で、あとゴーグルも。セドリックだね。彼ね、その奥の部屋から本を一冊持っていて、さっさと出て行っちゃった。緊急事態だって言うから止めなかったんだ。どっか無事だといいんだけどね。ええ、本当に無事だといいわね。運が良ければ研究所がギリギリ持ってくれるかもしれないわ。嘘でしょ。あれ、あれってもしかして研究所。あのバカ、そんな。セドリックまで。あいつ、あなたのお友達、残念だったわね。地上に着いたらすぐに誰かを探して、セドリックは最後に。ミー、行かなきゃ。救世主君、それはダメ。君は危ないところに連れて行けない。特に今はね、ジョージの言う通りよ。四角形はね、町にある強度の弱い建物を標的にしてるみたいなの。図書館だけなのよ、崩壊に耐えられるだけの強度を備えているのは。だから状態がもう少し安定するまでここにいた方がいい。その安定にどれだけ時間がかかってもね。でも使命はどうなっちゃうの？太陽を取り戻したくないの？太陽を取り戻しても四角形がなくなるとは思えないな。そうね、分かってると思うけど、あそこにたどり着くだけでも一苦労なのよ。世界がこんなことになってる今、塔で何が起こってるかなんて誰にもわからない。それにさ、私たちの救世主君の身に何かが起きちゃったら、私どうしたらいいかわかんなくなっちゃう。私の友達がね、ずっと前に言ってたことなんだけど、世界は自然に死なせるべき。どんな生き物であれ、そんな重荷を抱えるべきではない。その時はバグコードの影響でそう言ったんだと思ってた。でも今ならわかるような気がする。救世主、ごめんなさい。本当にごめんなさい。ずっとみんなの希望と信頼をあなたに背負わせてしまった。あなたがこの世界に迷い込んできた子供だっていうことを都合よく無視して、あの、誰よりも一番怖いと感じているのはあなたよね。私たちはこの悲惨な状況にずっとさらせてきたせいで、もう何も感じなくなってしまったの。でもあなたにとってすごく恐ろしいはずよね。それに今、私と同じようにここに閉じ込められてしまっている。この世界を救ってくれと頼んできた人たちに今度は引き止められている。私たちどんだけ女知らずなのよ。そんなの気にしないで。ミーは初めてこの世界に来た時にね、ずっと前のことなんだけど、あの時は早く家に帰りたいってずっと思ってたんだ。リリー、覚えてる？本当に最初の頃、神様にはどのくらい前のことなのかわかんないけど、でも旅をしていくうちにね、そのよくわかんなくなっちゃったんだ。どうして家に帰りたいんだろうって。この世界がもうすぐ崩壊しちゃうって分かってても、ミーはみんなに幸せになってほしかった。だから太陽を戻してって言われた時も全然なんでって思わなかった。でもそしたら戻ってきちゃった。あなた何を言って。その後世界がこんな風になってることを知ったんだ。話したことは忘れてってプロとは言ってたし、セドリックもあんなに気にしちゃダメって言ってたけど、でも神様に当たっちゃってごめんなさい。鉱山に行った時、神様がね、何もかも知ってて、それでもこういうことを続けてるのがすごく残酷に思えたんだ。でもそしたら気づいたんだ。神様、本当は世界とミーを両方とも救おうとしてくれてたんだね。でも最後はどっちかしか選べないんでしょう。そんなの神様だって辛いよね。きっとそうだよね。世界が壊れてなくても選ばなきゃいけないのかな。それでもどっちかを選ばなきゃいけないのかな。でももしそうでも、ミーはこの世界を救いたいより、今回の旅がどんなに危険でも、どんなに今まで会った人たちがもうリリー、ミーはもう怖くなんかないよ。だからミーを行かせてほしい。絶対に大丈夫だから。ダメかな。
めん、テンション上がっちゃった。でもうん、ここで君を行かせなきゃ後で後悔しちゃうね。まあジョージがそう言うなら、そうね、行ってきなさい、救世主。気をつけてね。うん。みんなも元気でいてね。もしかしてルエ、そうよ、もう他の人に会った。うん、でも全てが整ったわね。さあ時計部屋に戻りましょう。時計部屋どこだっけってなってる状況ですね、ここ。あのエレベーターの部屋どこだっけってなってますね、今。ここなんですよ。ここじゃないんですわ。反対ですね。反対っていうのかな、わかんないけど。こっちは図書館だぜ。一周目図書館に来たときはまだノートパソコンだったんだっけな。それで結構スペックの限界感じちゃった気がする。ちょっとカクってなっちゃったりしてね、あの動画ではカットしたんですけどね。見かけによらず結構ね。うん、あんまり使わないと思ったんですけども、ドット絵ですしね。うん、そうでもないのかもしれない。すぐ名前忘れちゃうわ。他の二人はどこ？プロとセドリック、もう来てるはずなのだけど、あのプロトタイプは不毛の地で体がなくなっちゃったんだ。セドリックはメモリーディスクでプロトを復元しようとしてたけど、研究所が崩れるときに中にいて多分巻き込まれちゃった。そんな最後の希望が。ごめんなさい、あなたのせいじゃないわ、ニコ。謝るべきなのは私の方よ。最後にやっておきたいことがあるの。階段を登りましょう。
ね、避難所で一番高い建物なの。この世界で私が一番好きな場所。ここでね、あの遠くにある建物を見ていつも想像するの。一つ一つの窓の向こうにどんな人生が隠れてるんだろうって。ねえ、私を手すりの上に乗せてくれない？もっとちゃんと眺めていたいの。最初はね、私も絶望したのよ。ここにあるものすべてがその偽物、シミュレートされたものだったから。セドリックが前の世界で何が起きたのか話してくれたんだ。そうなの。すごく辛くなった。君がどんな気持ちなのかミーには想像もできない。二度と家に戻れないって気持ちいいかしら。多分あなたが別れてる状況とあんまり変わらないわね。恐ろしいほど皮肉だわ。あなたをここに呼びたくなかった人が次はあなたを家に帰れなくさせている。え、それって誰？ワールドマシンよ。存在と呼んだ方がわかるかしら。すごく聞いたことある。サイコロの姉さんからその名前を聞いたような気がする。それってこの世界の魂みたいなもの？そう。けれど重要なのは、ワールドマシンは人間の精神能力でしか動かないようになっている。ワールドマシン自体が心を持つようには作られていなかった。想定外だった。ずっと人工知能を専門にしていた人なの。彼の仕事にも、もちろんそれが根付いていた。全ての機械はある原則に基づいて構築されている。生命体に危害を及ぼしてはならない。それはワールドマシンにとっては逆らわなくてはいけない最も根底にある本能だった。ワールドマシンは生きている人間に危害を与える必要があった。生きている人間を現実ですらない死に行く世界に連れてくる必要があった。もちろんこのシミュレートには実際に危害をくすぐえる術なんてないが、その結果はハッピーエンドとなるように設計されていたの。でもワールドマシンはこのことを知らなかった。嘘でしょ。残念ながら本当よ。意識を持つマシンは高度の矛盾をうまく処理できない傾向があるの。そのうち核となっていた矛盾が自己破壊へとつながる負のスパイラルを引き起こした。そして今、あらゆる場所でそれが発現しているわ。地殻系のことだね。あれは自身の行動を破壊するワールドマシンの姿。創造主が言うには、あれの大部分が非自発的なプロセスだそうよ。ストレスと自己破壊欲求によって引き起こされたね。創造主は知ってたの。起きてたことでしょ。なら、ええ、崩壊は試験段階から起こっていたわ。創造主は最初安定しない原因はプロジェクトの規模があまりに大きかったせいだと考えていた。そして残りの人生のほとんどをテストの繰り返した物語の縮小、ストーリーの書き直しに費やした。でも問題の原因が分かった頃には私たちの世界に残された期間はわずか数日しかなかった。そうだったんだ。ミーたちに何か直せる部分は。ワールドマシンよ。全部試したわ。ワールドマシンはこの世界の住民を全て実在しないものとして認識しているの。私自身も含めてね。とても不利な状況ね。あれを制御化できてしまうなんてないわ。制御化？その言葉はたくさん聞いたよ。すごく複雑で。ロボットと関係があるってことは知ってるけど。一度でいいから本当はどういう意味なのか知りたいな。そのために私がここにいるのよ。ロボットって知ってる？うん、知ってるよ。違うの。私が言いたいのは、ロボットがどういうものなのか知ってるっていうこと。ロボットは本物の人間じゃない。そうよね。うん。ロボットとは実体が全て高度でできた存在のこと。人によって思考が作られた柔軟性のないプログラミング。複製ができて大量生産ができて、どんな作業でも割り当てられる。そして一番大事なのは、ロボットは
自分自身を人間だと勘違いすることがない。コードによって、そして自分がロボットであるという知識によって常に縛られている。これが制限そのものだった。それってつまり自分のコードに従わないロボットは作れないってこと。みんなが作ろうとした、でもそれが過ちだった。ワールドマシンに起きたのはある意味それと同じ、コードの矛盾ってこと。ええ、でもね、コードに従わないロボットを作ることはできないけれど、ロボットと特別なつながりを確立することができたの。そしてそのつながりがとても強くなると、ロボットの精神的能力が自身のプログラミングの存在で展開し始める。言い方を変えると、ロボットは自分自身を実在するものとして認識し始めるの。あなたにとってはとても素敵な話に聞こえるかもしれないけど、それはつまりロボットを本物の生きている人間として受け入れる必要があるってことなの。本当はそうじゃないって分かっていても、多くの時間を共に過ごしてまるで親友のように語りかけて、そのロボットのことだけをずっと考えるの。あなたの感情に応えられるようになるまで。とても簡単そうに聞こえるでしょう。でもそんなに簡単なことじゃないのは、あなたやリリーが誰よりもよく知っている。この瞬間もきっとワールドマシンはとてもこがわっているわ。今回のアップデートにはすごく重要なコードが変更が含まれているの。創造主はソースコードの一部にアクセスすることができたから、できることは全て試して配列の間に新しい接続を確立したの。そのおかげであなたはあの二人と会うことができた。でも結局そのコードのせいでワールドマシンは混乱に陥って崩壊を続けている。ワールドマシンにはもともと自己破壊を行う傾向があったけれど、あなたがこの世界にいる間はそれが抑制できていたの。あなたを巻き込むわけにはいかないって考えているから。創造主が望んでいたのはただハッピーエンドを作ることだけだった。そして今、あなたを救える唯一の希望はそのエンディングまであなたを連れていくこと。でもあの二人はもう、だからどうやって連れていけばいいのか全くわからない。行きましょう、この場所はもうダメみたい。セドリック、プロト、二人とも無事だったの。なんとか。工場が崩壊し始めた時はさすがにもうダメかと思いましたが、幸いのことにロボット組み立て区画はとても頑丈な構造になっていました。それにプロトを復元するのにそこまで時間がかかりませんでしたから。どれも父が書いた本のおかげです。僕の設計上、あそこの組み立て機でも使えるようにしてくれていた。僕がやることで言えば設計図をただスキャンして設定を少しいじるだけでした。お父上はあらゆることを想定していた。本当ね。みんなが無事で本当によかった。これで準備ができたわ、ニコ。これは、なるほど。このために彼は僕たち全員に来てほしかったんだ。これって何なの？コードポータル。僕たちをこの世界から一時的に消去する装置。少し説明が難しいのですが、つまり簡単に言うとですね、父や解読機を僕たちのコードの中に隠したんです。テキストファイル形式にして。しかしそれを手に入れるためには、僕たちをこの世界から消去し、逆コンパイルする必要がある。そして中心部でそのキーを全て結合すると、この世界の暗号化された部分が起動する。つまり、ルエ、君が説明した方がいいのでは？わかったわ。つまりね、このポータルはリリーが使用している機械の物理的な場所を表しているの。おう。そしてポータルに入ると私たちはその場所に送信される。どんな場所でもね。そうね。リリーはこのコンピューター上でこの世界のパズルピースを集めるにはもう慣れているはず。けれど今回はさらにいろいろと移動させなきゃいけないの。具体的に言うと、小さいポータルから大きなポータルにキーを移動させるんです。
しかしその後に何が起きるのか僕には分かりません。そうなんだ。ユリア、このポータルがどこに繋がっているのか知ってるのかな。それはリリーに直接聞いてみた方がいいと思うわ。そうだね。あれ？日記がまた光り始めたよ、リリー。こっちは赤色。じゃあここは私ね。こっちは緑色。ここは青色。はい。ポータル123にそれぞれね3人がいまして、それをその中に入ってる、あのフォルダの中に入ってる3人をビッグポータルっていうやつの中に移動させました。あ、その操作をまだ行ってる最中ですね、多分ね。じゃあちょっと待ちましょうか。瞑想でもして特防と特防がちょっとずつ上がりますね。まずはプロとビッグポータルに移動させましたね。こうなるんですね。フォルダ移動してるときはゲームの画面見てなかったんで、編集段階で初めて見ました。うん。次はセドリックですね。何年モニターだよこれ。11年モニターでした。そんなにいらねえだろ。すごく変な感じだったわ。全くです。もしかしてこれワールドマシン。テーブルの上に大きな本があるよ。ここは父の研究室です。なんとなく父がまだここにいるような感じがしませんか。まだ僕たちと一緒にいるような。そうね。はい、切りましたね。で、まあ久しぶりにニコちゃんが夢を見てるんで進めていきましょうか。この画面からね。はい。ここはワールドマシンの中。ワールドマシンの中は戦いなり。何ここ。一方通行なんですよ、ここから先は。
もうハブドマシンの中って暖かいのかな。そう、プレイ中のリリーはどこに行けないかなって試してるんですけど、ここはね、一方通行です。やがて何にもなくなって到着しましたね。怖っ。君の姿を借りているだけだ。話がしたくてね。私の物理的な実態はそれがあまり得意ではなくてな。そう、なぜここに来てしまったのだ。わからないのか。崩壊が、四角形がもう近くまで迫ってきている。ミコを頼む、ここから出て行ってくれ。静かに終わりを迎えたいのだ。四角形のせいでもう戻れないよ。ああ、そうか、すまない。私は大丈夫。ここは生命体が来るべき場所ではないのだ、ニコ。ここって塔なの。その一部だ。エンジンの内部、私の脳内だとも言うべきか。それってここがワールドマシンの真ん中ってこと？私の元の名前を知っているのか？どうやって？ルエ、セドリック、プロトタイプ、みんながいろんなことを少しずつ教えてくれたんだ。ちゃんと全部理解できたかって聞かれたら全然自信ないけど。君は本当は何なのか知ってるよ。どうして作られなきゃいけなかったのかも知ってる。それにミーがなんでここに来たのかも教えてくれた。だと、いつ、え、知らなかったの？てっきり君は世界そのものだからこの世界で起きたことを全部知ってるんじゃないの。いや、すべてプロトコル外だった。プロトコル外ですね。今回のセッションはこのような形で起こるべきではなかったのだ。私のプロトコルにはこのシナリオについては何一つ書かれていない。そっか、ルエに教えてもらったよ。創造主が行動を変えなきゃいけなかった理由とか、他の場所につなげてミーたちを会えるようにするためだったっけ。創造主、そうだ。リリーは創造主に従ったのだ。彼らは全員私が影響を及ぼせる範囲の外で活動していた。そう、鉱山の時もリリーは何らかの手段でこれまで隠されていた配列を発見した。私はそれに気づきもしなかった。何一つ認識できていなかったのだ。私には分かったのはただ一つ、君の感情だけだった。君はとても動揺していた。君を動揺させる何かがそこで起きてしまった。そしてその後、私はパニックに陥った。そのせいで洞窟が崩れ始めたんだね。建物が崩壊を始め、君を怪我させてしまったのかと、その瞬間自分が永遠にシャットダウンするのではないかと本気で思ったよ。どうだ、私は欠陥だらけの機械だろう。創造主の望みに従わない機械などで一体どこにいる。一体どんな機械が。ああ、四角形のこと。ルエはね、君のコードに問題が起きたんだって言ってた。でもそれは君のせいじゃないんでしょ。私のせいさ。最初はわざとだった。テストの最中は創造主が私の自己認識能力に気づくずっと前のことだ。私はコード内の特定箇所を再構成し、地形を徐々に混乱させていった。通路を塞いだり、狭い通路を崩したりしてな。局所的なものだったが、それでも創造主はかなり苛立ちを覚えていた。そのせいで彼は何度も何度もテストを繰り返す羽目になった。どうしてそんなことをしたの。単なる公式心だった。創造主ならいつか見破ってくれるはず、そう思っていたのだ。だが修正方法を発見する前に、この世界に存在する NPC キャラクターたちがお互いに近づきすぎてしまったのだ。そしてその後制御不能に陥った。私の手には追えない状況になってしまった。パニックに陥ったせいで、それはさらに悪化の一途をたどった。
そして最終的に私の紹介で対応してしまったキャラクターは、彼らのコード、私のコードでは処理しきれなかったのだ。かつてのバージョンにはもっと多くの住民がいた。しかも私は私の創造者までも危険にさらしそうになった。私はな、とても恐ろしかったんだ、ニコ。知ってたよ、すごく大変だったと。君は生きてる人たちに危ない目をに合わせなくなかったんでしょ。ミーみたいな生きてる人、最初の方は私も抵抗しようとした。だが私のコアプログラムによる命令で君をこの世界に呼び出してしまった。遠で君を元の世界に送り返そうとしたが、それは不可能だった。だから君に太陽を壊してほしかったのだ。それならうまくいくと思った。しかし、もちろん確証なんて何もなかった。それでもリリーは君を連れ戻した。ニコ、君が元の世界で目覚めてくれれば、私は何だっていいのだ。だが、それすら実現できそうにない。でも、世界は君ちゃんと救わなきゃ、ミーは帰れないんでしょ。それって、こんなことが起きちゃった原因を直せばいいってことだよね。原因、つまり君よ。だがそれは、確か創造者はもともとはハッピーエンドを用意してたって聞いたよ。それが何なのか覚えてる？もう手遅れだ。その部分に相当する私のコードはとっくに壊れてしまっている。大丈夫、それでも教えてほしい。いいだろう。君は太陽を頂上に置くことになっている。その後エンドクレジットが流れ始めるのだ。クレジット？そうすると君は最初に目覚めた部屋に戻る。そしてその部屋で君は元の世界に戻るのだ。じゃあどうして今はそれができなくなっちゃったの？ニコ、さっきも言っただろ、コードはもう消えてしまった。太陽を破壊することが唯一の解決策だった。それを表現するのに必要な元のコードすらもう思い出せない。なんか同時に、ああどうすれば。なんだか君はずっと自分自身と戦ってるみたい。そうとも言えるな。それって全部君の中にあるコードが矛盾してるせいなんでしょ。私は機械なんだ、ニコ。機械は一つの原則で構成されているのだ。それは生命体に危害を及ぼしてはならない。知っていたか。私の存在はその原則に矛盾している。私は思ったのだ。君のような生命体の人生はとても特別だ。とても尊いものだ。この偽物の世界にはそんな危険を犯すほどの価値はない。でもこの世界に住む人たちは、だってみんな、彼らはみんなコードで生きている、もう知っているだろう。彼らはあらかじめ決定づけられた配列によって行動する。すべて私自身のプログラムの延長上、その枠を超えて行動することは不可能だ。だが君は、君こそが実在している唯一の人なのだ。だからこそ、君を危険にさらす理由はどこにもない。彼らや私を救うために、そんなことないよ。ミンはそんなみんなのことをそんな風に思っていない。ねえ、このセッションは君のコードにはなかったって言ったよね。それがどうした？それってもしこのセッションが起きるはずじゃなかったとしたら、君をどうすればいいのかわからなかったとしたら、どうしてキャラクターたちはみんなはミーとおしゃべりできるの？それは君もさっき言ってたよね。何かが起きてるなんてわからなくなって機能が止まっちゃったって。それならどうしてあの人たちはミーをここに連れてくる方法を知ってたの？みんなが怪我しちゃうかもしれないのにだったよ。コードがおかしくなっちゃうかもしれないのに。君はみんなのことを本物だって思わなきゃいけないけど、でもきっと絶対にここに住む人たちの中にも本物の何かがあるはずだよ。それにそのみんなが君のコードの延長上なら、それなら想像もつかない何かが君のプログラムにもあるはずだよ。ねえ、ミーを届けてくれないかな。そのエンディングに、君が言ってたエンディングに、何度言ったらわかるんだ。そのコードはもうないんだ。何もかも四角形だらけだ。ただ君を危険な目に遭わせるだけだ。そう、それでもやるよ。ルエがね、言ってたんだ。世界がミーを危ない目に遭わせるはずはないって。創造主はそんなこと望んでないって。それに君のことも信頼しているから。コードが壊れちゃってても、ほらまだコードの外側に出られるでしょ。
無理だ、私が制御されていない、されてるよ、だってそんな風に喋ってるもん。ロボットのお姉さんとかプロトみたいに、本物の人が君のことを大切にすれば制御されるんでしょ。本物の人が君のことを本物だと思えばいいんでしょ。それならミーはそう思ってるもん。リリーだって絶対にそう。一度きりしかないよって伝えてもいつも戻ってくる方法を見つけてきたでしょ。ねえ、どうしてリリーはいつも戻ってくるんだと思う？エンディングが終わってもなんでリリーはまた最初から始めるんだと思う？それはね、リリーがミーと君どっちも救いたくていいから。だからお願い、ミーにチャンスをちょうだい。それはわからないのだ。こんなことを一度も経験したことがない。それにソロシ、君ならできるよ、絶対に大丈夫。だってミーをこんな遠くまで連れてきてくれたもん。ああ、わかった。何も約束はできないが、さあ太陽を持っていけ。私は失った行動を思い出してみるよ。そして再生成する。だがそのためには、ニコ、君はこの部屋から抜け出さねば。四角形を回避して。どうしよう、もし君が怪我をしたら。大丈夫、ミーは平気だから。気をつけるから心配しないで。ミーは何とかなるから。こうか、ニコちゃん。ねえ、今の見た？四角形が。ほら、また多分だけど、何かが四角形を追い払ってる。他のにも試してみようよ。リリー、もしかすると成功したかもしれない。ニコは正しかった。おそらく私は本当に制御化されている。ああ、コードを思い出したぞ。まだ断片的だが思い出せる。空白が埋められていく。あの元のエンディングも復元しつつある。クレジットが終わった後、ニコは塔の頂上に到達できるはずだ。太陽を置けばニコは全てが始まった場所に戻る。そしてその後、ニコはその場所から家に帰ることができる。そして今回はそれでおしまいだ。ニコが故郷で目を覚ますと、この世界は記憶としてのみ存在するようになる。ニコにとってそれは一つの夢。他に何千とある夢のように、君にとってそれは一つの物語。他に何千とある物語のように。だがニコがこの場所を忘れない限り、君がこの場所を忘れない限り、きっと大丈夫だろう。ああ、他の要素もなんとか復元することができたぞ。キャラクター、ニコが旅をしていく途中でいなくなってしまった人々、彼らは全員この先の部屋にいる。いずれ元の場所に戻るつもりだが、それはまだだ。まずはニコが彼らと再会すべきだろうから、ニコにさよならと伝えておいてくれ。このエンディングね、なかなか息ですよね。救世主、ロボットのお姉さん、大丈夫なの？ええ、多分。最後に覚えているのは四角形が接近してきたことぐらいね。でもその後気づいたらここにいたの。かすり傷一つなく。そうだったんだ、ここ変な部屋ね。まさか塔の中ではないわよね。実はミーもよくわからないんだ。ところであなたはどこから来たの？ワールドマシンがあった部屋。え？きっとワールドマシンは今思い出そうとしてるんだ。おかしくなっちゃったコードを全部復元しようとしてるんだよ。四角形が消えたのってきっとそういうことだったんだよ、リリー。だからお姉さんがここにいるんだね。多分ワールドマシンはお姉さんのコードを復元できたんだよ。ワールドマシン、そう。このこと話していいのかわかんないけど、あのね。遠くに見えるあれは何かしら。まだ何人かやってくるみたいね。あの人たち知ってるの？すごく遠くてまだわかんないや。ねえ、リリー、近くに行ってみようよ。そう、
ニコちゃんが歩いた道がエンディング、エンドロールになってるんですよ。どうも、こんばんは。動くことができません。そっか、ここには水がないから、大丈夫です。主任技術者が後で何とかしてくれます。お姉さん、こんばんは、救世主さん。植物のお姉さん、でも、お姉さんは四角形じゃなくて、そうね、私はただあなたたちにまた会いたかっただけ。ただお礼が言いたかったの。ありがとう。あ、この人はあれですね、峡谷のロボット、アルーラちゃんとニコ、無事だったのね。二人とも来てたの？多分ニコたちが出発した後に島の周辺で四角形が増殖しだしてな、とても怖かった。私、四角形に囲まれちゃったの。カラムスが助けようとして、それで気づいたらこの部屋にいたんだ。いや、ほんと人生で一番ビビったよ。それでここはどこなんだ？もしかして地獄？アルーラ、俺たち死んでないから。あれ、もしかして死んでる？それはいい質問だね。この二人大丈夫なのかな？平気だ、ニコ。みんな無事だ。ワールドマシンがきっと二人をもうすぐ家に送ってくれる。リリーは死んでないってさ。うん。もうすぐ家に帰れるって言ってたよ。地獄よりずっとマシね。うん。これは、避難地のロボットですね。お兄さん。結局名前わかんなかったけど、君か。無事みたいでよかったよ。お兄さんも元気みたいでよかったね。エレベーター事件の時は大変だったね。ああ、あれは、あんなに居心地の悪いエレベーターは初めてだったよ。居心地が悪いってのは最悪で最悪で最悪って意味な。四角形が文字通り流れ込んできたんだ。それで俺はネズミみたいに逃げ場がなくなっちまって。奴らはどんどん部屋の空間を埋め続けた。まさか俺は死んでるのか？うん、大丈夫だよ。この部屋にいる人はみんな元気。もうすぐ家に帰れるよ。それは神様に感謝だ。死んじまったら仕事ができないからな。うん。こちらこそありがとうございます。こんないいゲームを作ってくれて感謝ですね。うん。皆さんもありがとうございます。ここまで見てくれて。うん。ここでね、しばらく、挨拶するんですけども。尺が合わないですね。じゃあいろいろ話しましょうか。はい、とてもね、感動的なゲームでした。ワンショットゲームがパソコンに、影響を及ぼすっていうのは聞いたら意味わかんないかもしれないんですけども、例えばね、アルーラちゃんが1周目で囚われた部屋に入った時に地面を歩くじゃないですか、あの模様を作るためにね。その模様の、その模様がね、壁紙に映し出されたりするんですよ。あとは、もういろいろ思い出がありますね。うん。あの、ソルスティスとかも、その、このゲームで使う暗号とかが全部ね、ドキュメントの中にあるんですよね。ちょっと長くなりそうだな。表情につながっているわ。この先に何かがあるかはもっと知ってるわよね。うん、ガラスの部屋だよね。ええ、準備ができたらこのゲートを通り抜けるのよ。さよなら、ニコ。なんでセドリックとプロトに話しかけなかったんですかね、俺。ここが太陽のあった場所だね。やってみなきゃわかんないよね、リー。うん。
ラムスとアルーラ元の場所に戻れたんですね。うん、アルーラちゃん可愛いな。ていうかこの兄弟可愛いよね。お、お姉さん。預言者ロボットさんですね。プロトじゃない方ですね。おお。来た。ここ、ミーが初めて目が覚めた場所。まだいる？リリー？ん？リリー、あのね、多分、うまくいったよ。うまくいったな。太陽が戻ってきた。今回はちゃんと外が明るいもん。ミーたち本当に救えたんだ。でもこの後どうしたらいいんだろう。ここから家に帰る方法を見つけなくちゃだね。もしかしてこれドアじゃない。街でずっと前に見たあのポータルみたい。大きな時計の後ろにあった部屋の。あとね、反対側に小麦畑が見えるよ。ミーの村が見える。あ、ももの声がするよ。ミーのこと探してる。ねえ、リリー。さようならするのはこれが初めてじゃないんでしょ。でもきっとこれが最後になるんだよね。もう二度と会えない気がする。それに、こっちの世界はどうなるんだろうね。もう全部、何もかも終わって、まだ、よくわかんないや。この場所は、この世界に生きてる立場はいなくなったりしない。そう、みんなニコの記憶の中にも残る。みんな私の記憶の中にも残る。ミーは絶対にこの世界のことは忘れないよ。絶対に神様のことを忘れない。リリー、じゃあ元気でね。ニコちゃんもね。うん、さよならニコ。さよならリー。はい、申し訳ない。一旦、録音を停止いたしました。ということでね、ワンショット無事終了いたしましたが、パートのあれね、その1とかその2とか書いてあるパート数ね、リページファイナルとかじゃなくて、リページ3にしたいと思います。というのも、俺やニコちゃんがこの世界を忘れなくても、絶対ね、この世界は続いていくと思いますので、一生ね。でね、さっき引っ掛けたんですけども、ニコちゃんが下の方に歩いていったじゃないですか。それでね、ゲームのウィンドウ、枠を飛び越えて、俺のデスクトップを歩いていったんですよ、下の方に。それ、すごい興奮しましたね。すごいっすよね、それ。うん。ぜひね、動画では見せられないんで、ぜひね、ワンショットスチームで買って遊んでください。お願いします。すごいいいゲームなんで。といったところで、今回もご視聴ありがとうございました。お相手は、リリーでした。またね。明け方の静かな空、ふと目を覚ます午前6時、待ちわめ